私たちの愛が死んでしまってから私は東京の地下鉄を抜け出して暮らしてきました。暗がりで見かけたあなたは頭の中でチェロを弾いていましたね。私が闇から音楽から解放してあげなかったならあなたが私を知ることはなかったでしょう。スピードを上げて走る地下鉄の窓にあなたの顔を認めた私に、なぜあなたは慌てたのかしら。地下鉄で出会ったあの日のことを当時のままに思い出してしまったから。あなたは言いました。今日はグッドフライデーだよと。私はあなたを知らずグッドフライデーも知りませんでした。ご自慢のお庭に連れて行ってもらうまで、あなたは木々の緑を青々と塗り直し、鳥たちをさえずらせた。まるで春が来たかのように。でもそれはまやかしでした。あなたの夢を作っていたのはぬかるみ、いくつかの辛い約束、周りには花々が咲き乱れていたけれど、あなたが鳥の餌付けに使ったのはいかがわしい真実、グッドフライデーのパラダイス、生煮えの幻想と奇跡。そしてあなたが私に求めたのはユーラシア人である私たちの息子をあなたそっくりに作り上げること、白い卵に作り上げること。卵はコロコロ転がっていつかは汚れてしまうのに。ヨーロッパの殻を自分で突き破るまで、僕は自分が何者なのか、なぜグッドフライデーとゆで卵とチェロでできたあなたの小さな世界に生を受けたのか、まるで分かっていませんでした。でも今の私は本当のあなたを知っています。そしてあの子をいるべき場所に返してほしいのです。あの子が生まれたのはここ。あの子の瞳は私の瞳、あの子のものの見方をあなたは決して分かち合えないでしょう。私とあの子の町は決してあなたの町にはならないでしょう。そのうちあの子は悟るでしょう。どの列車に乗ってもあなたのふるさとには決して行き着けないことを。さびれた駅がちらほらあるだけのあてどない町、もうあの子はあなたに似てもいません。日ごとに髪は黒くなっていきます。日ごとに思いを募ります。あの子をあなたの心と愚かな夢から自由にしてやりたいと。あの子は私たちに似ているの。あの子は今私の世界で生き抜かねばならないのですから。あの子の手を離してあげて。